はい、2022年8月の27日土曜日、トリッシーの大将の元ブログでございます。本日は昨日の続きですね。昨日はですね、抹茶マスジから、あ、これ私です、カメラの点検をしております。はい、 OK、 綺麗に映りますな。青空がね、綺麗ですし、太陽があそこやからもう完全に逆光なんですけどね、今のカメラは綺麗に映る。これがね、僕の時代やったらね、もう真っ暗系ですよ。そしてね、もう自動でね、こうやって太陽が隠れたら、空がパッと白くなるでしょ。で、合わせてるわけですね、録音をね。もう見事ですね。ってなこと思いながら、これはもう日本橋の方に、昨日の続きでやってまいりました。チャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。で、これがですね、昨日いただきました私の大好きなカツ丼屋さん、こけしでございます。ここはね、ちょっとね、変わってましてね、1店舗ずれたんですよ。隣から隣へね、どういうわけかね、ビルの関係からね、引っ越しされまして、その前はね、またね、この向かい側にあったんですよ、小さい店でね。はい、なんかぐるっとね、その町内だけで引っ越してはるというね、なんでか聞きませんけどね、はい。ここ美味しいんですよ。カツ丼がね、甘くてね、はい。で、カツがね、しっとりとしてましてね、私はセパレート型いうのが初め大好きやったんですけども、バラバラですね、上に乗してるもんと、ご飯とかバラバラに出てくるいうね、セパレートいうのが好きやったんですけどもね、最近ではもうずっと一緒のもんをいただいております。どうしてかというとね、余計ね、タレがね、汁がね、コンビに絡まってるのが最近好きなんでね、もうそういうとこまでね、年とともに変化してくる。ちょっと先急ぎますと、ここら辺が日本橋でございます。この走ってる方向と反対側が本当は日本橋って言われるとこで、ここら辺は恵比寿町と呼ばれるとこなんですけど、大体大阪の人はですね、ここら辺を日本橋と呼びます。日本橋の電気街行こうかって言ったらね、だいたいこの辺りのことでございます。本当はね、ここら辺は恵比寿町でございます。昔はね、ずらーっとね、上新電機をはじめ鈴木電機、もう電気屋さんがね、軒を並べてね、あったんですけども、今はですね、それほどではございません。無線屋さんとかね、岡本無線とか、そういうところはね、まだ生き残ってはりますけど、生き残る言うたら怒られますね。はい、そういうパーツ屋さんとかはまだまだ多いですけどもね、今はね、あれですね、女の子がメイドの格、メイドカフェ、みたいなところとかね、ガンダムとか、はい、ああいうのな、フィギュアが置いてる店とかですね、漫画なんとかとかいうようなね、マンダラケですか、ああいう店ですね、ああいう店が大変多ございますね。で、そこからこうずっと北の方にね、難波の方に、難波じゃなくて道頓堀のあたりの方にね、ずっと走ってきます。はい、黒門市場のあるところですね。黒門市場の手前はね、意外と道具屋筋の、食器とかね、冷蔵庫とか、古い冷蔵庫とか冷凍庫とかね、ああいうのが多く置いてました。問屋さんが多かったんですけども、それも今またね、違ってまいりました。今は何になってるのかな、結構住宅地も多いですね。はい、でこれはね、そのから境筋というところで北に向かって走っております。もうすぐ見えるかな、ここは千日前、あ、ここですね、道頓堀から続きのところがここでございます。鶴担当がございましてね、で境筋の方に入っていきます。鶴担当っていうのはうどん屋さんでね、めっちゃうまいんですよ。大きな器に出てきましてね、
私大好きでございます。大阪がね、よくうどんが本場やと言いますけどもね、ね、四国のうどんに、さぬきうどんにね、腰が曲がっ、腰が弱いとかですね、で京都は、もっと弱くて細くて、それでもうまいとかね、大阪のは中途半端やとか言われますけどもね、ツルタントン行ってみてください。これぞ大阪の味でございます。でもっと老舗は今井ですね、道頓堀にあります今井、まあそこら辺はうまいですね。でも鶴たんとんかな、一番おすすめできるのはと思っております。でそこからずっと境筋をまっすぐまっすぐ走って、あ、危ない、これですね、昨日ですね、このタクシーさんもう何の躊躇もなくブレーキ一つかけてね出てきましたよ。怖かったですね、あれね、危なく見えないのはね、私がうまかったからですあのタクシーびっくりしましたね、もうチカチカピュッですよ。もうね、タクシーの運転はね怖いんですよ。どうしかっていうとね、言うちゃ悪いですけどね、ちょっとねお年を召した方、老人の方がね今大変多いんですね。はい、もう大抵ね、これもね言うてはいけないことかもしれませんけどもね、私出前をしてた関係上知ってるんですけども、もう交通事故のね半分ぐらいはタクシー絡みです。いい、大胆やな。まあ統計とかそんな調べてませんけどもね、これあんまり取り上げられてないでしょ。もう大抵はねタクシーが絡んでおります。でもねこれをね社会的に取り上げるときっとね、あれでしょうね、そういう業界の人が困ってしまうからね取り上げないんでしょうね。老人が大変多いですからね、年老いた方が多いですから、その人たちが働く場所となってますのでね、はい、今の危険なあれと一緒ですわ、ウーバーイーツあれと一緒です。で今日ねちょっと言いたいことがあったんですけど、言えるかな、あと1分ぐらいですね。今度ね、USJ でね、ハロウィンナイトがね9月9日からやるんですよ。ハロウィンナイトのね私ね大変いい場所をしてるんです、見るのにね。でそれをねお教えしたいんですけどね、ちょっとカッコつけてはなんですから思ってね、ツイッターの方なんかでね、チャンネル登録数が多くなれば教えますとかねアップしたんですけどね、はい、全然増えません一人も増えません、ね、ちょっと意地になってきました、教えたらんぞとかいう感じになってきましたんでね、ぜひぜひ一人でも二人でもねチャンネル登録していただくと、私はねにこやかにここがいいよということをね、こういった YouTube で上げたいと思っています。そこら辺のところよろしくお願いしたいなと思っている今日この頃でございます。ではまた。